ございます。どうですか？しんどい。まあ、あと3時間ね、待って、さらに3時間。待って3時間1分からウルフルね。そう。そしたらまでとりあえず寝れるから。うん。6時間後。うん。まあ、頑張りましょう。ダリー。エアーズロックがあるウルルの大地が近づいてきました。エアーズロックであろう影がありますね。と同時に到着。はい、今からウルルのなんだ日の入り夕日をね見に行きます。なんかウルルがはいウルルが赤いとかエアーズロックが赤い理由はなんか夕日とか朝日とかの光で赤くなるらしいんで、それの時間帯に見るのが一番いいらしいんで、今から 1.2 キロね歩いてルックアウトがあるんですよ。これを目指していこうと思います。ごめん、ちょっとなかった夕日を求めて歩いてきたら夕日今右側にあるんですよ。こっちにこれね。でエアーズロックどこかなーって探してたら、なんと左にあるんですよね。見えるかな？ちょっとね、この辺にちっちゃくあるやつ。指の上らへんに。ボコってイボみたいになってるやつ。ってなると、どうやって夕日が被るんだろうっていう話が生まれてくる。はは。エアーズロックだと思ってたのが、キングスキャニオンに綺麗に夕日が被ってます。綺麗。すごいね。エアーズロックあっち。エアーズロックが明日の朝一の便で朝日と被る場所を行って見に行きます。だからあれだよ、多分まだ先があるから、多分それで被るには、ほらあそこに一人おるし、まあとりあえず見に行ってみよう。エアーズロックでけえな。すごいな。これマジ結構遠いからね、まだ全然。こっからだって歩くならなんだか6時間だっけ？そう、6時間かけて歩いていかなきゃいけない。で、普通バス取るんですけど。だからこの6時間の距離こんだけでかく見える。じゃあ、車で25分かかるからね。ねえ、だから、30キロぐらいはかかるかなってるのかな。そうね。これカメラ今等倍にしてるから、なかなかだよ。一応ルックアウトまで着きました。他の場所は静かに言うてもな、本当に飛行機乗ってる時もマジでずーっと同じ景色が続く感じ。エアーズロックがあそこにあって、またずーっと同じなんで、この辺をシャトルバスがね走ってくれて買い物とか行ったりします。そろそろ沈むのちょっとこんな感じで、キングスキャニオンのここで、これ雲じゃないんでね、キングスキャニオンに夕日が落ちてきました。黄昏れてます。これ綺麗。多分めっちゃいい写真撮れたよ、ジュンヤ。
おはようございます。おはようございます。今何時ですか？4時半ぐらい。今から朝日を見に行くためにバスに乗ってどんぐらいだろ25分ぐらいだと思うけど。うね、走ってもらってウルルと朝日を見に行きます。昨日は疲れすぎて自分は9時半には寝てた爆睡してました。純也くんは反抗期なのか12時まで起きてました。しっかり寝てくださいね。飛行機があるからな。そこでも寝なあかんから。でも飛行機寝れないからね。寝たうちに入れないからね。計算通り。黙れよじゃあ今日も頑張っていきましょう。さあやってきました。ウルルのふもとですね。人が前に行く前に歩いちゃおうか。僕らはホップオンホップオフっていうねバスに乗ってきました。ウルルは基本的に入場公園内に入るのが1人36ドルとプラス往復代の49ドル1人だから70とまあ80後半約90ドルぐらいかかるね。すげえな、にゃろちっけな。朝日こんな感じ。きねでかすぎやろ。すごいね。どんどんこの中まで行ってみましょう。割れうる綺麗に割れてる。うわー、わかんねえ。ツアーガイドさんたち。さあ着きました。カピムチチュジュル、知らん。滝ですね。水ないけども。すごいこれ。高さなんぼなのね、見えるかな。水の跡がこうねちょろちょろちょろってなってて、この上の方までなってるよね。滝のちょっと手前にあるところなんですけど、わかるかなこれ。昔の絵が、昔の人が描いた絵なのか昔の絵なのかわからんけど、ここは滝とかがある手前、ケーブって言ってちょっとホラー穴みたいになってて、で岩の中に入れます。エアーズロックのふもと、ギリギリまで行けそうなところがあったんで行ってみてます。見えるかな。でもほんとね、カメラだとね、どんだけ広角レンズとかつけてもわかんない。無理ので来なあかんわ。でもすごいね。でね、ちょっとやっぱ寒い、肌寒さが。朝日は特に寒かったんでパーカーあるとね、いいね。タンクトップはやめましょう。
場違いです。うわすごー、高ぐわーっとここからずーっと登っていくと本当にね、全然これが最長。さっきのはいさあ、もう今エアーズロックの真隣、ここがもう地面でこうぐわーっといってます。名前掘ったろうかな。掘ってみいや。捕まるだけやで。一式って2023年にアホな日本人が書いたって書かれるよ。でもあれに書いてあるの1940年にアホな子供が書いたって書いてあるかまあまあまあ、書くのはアホや。すごいねら。うわー、えぐいでこれ。お、すごいすごいすごい。すごいところ。えぐい。なんか岩が割れてるけど。そしてハエが多い。ほら。見て、もう2匹おるもんな。3匹。俺も今めっちゃいるけど、カメラには。なんかさ、写真だとめっちゃちっちゃく見えるけどさ、マジ、えぐいぞ。伝わらん、絶対伝わらん。無理。でも今見て不思議やと思ってる。自分の目がおかしいように感じる。バカでけえ。意味わからんって。すごい。こうなっとん中。ね。レベジェシュン。読めない。レベデシュン。リベデシュンエリア。昔やったら生贄とかやってたんかな。あ、中に入れてどうするの？吊り下げんのかな？死体を置いてた可能性はある。うわ、そこも滝だったんじゃない？かな。すげえ。いや、これすごい。この小岩割れてるんよ。多分転がり落ちてきたんだろうな、どっかで割れて。これがだって木より高いもんな。ね、この木が多分ほんと3メートルあるかないかが画角から消えるぐらい。すげえ。ここまで来たってチェック入れたいんやけど。すごいね。でかすぎてもう言葉が出ないです。違う。何もないけど。